します。あ、大丈夫大丈夫か。でもカット俺じゃないんだよね。カット翔平さんだから。あ、じゃあ行っときな、行っときな。エラーしたらカットしといてください。カットでお願いします。はい、翔平さんよろしくお願いします。はい、OK。 15とか15年。はい、でパンパンなんだ。いいですか。はい、ナイオンファースト。はい、あぶない。はい、はい、さあ、いったー。形、いきましょう。さあ、乾杯。イエーイ。さあ、乾杯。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 よっしゃー。はい。はい。乾杯。いたやばい、ちょー、行こう。飛んでるらしいよ。はい、オッケーオッケーオッケー。じゃあ行こう。あ、うまい。オッケー、行こう。やー、あっ、あっ、ちょー。オッケー、行こう。うまい。あー、まったー。行こう。おー、イレギュラーすごい。半端ない。明日行きます。はい、また行きまーす。すいません。はい、お願いします。カットでお願いします。はい、翔平さんよろしくお願いします。押さえて、押さえて、こう。
こんな感じだ。こうしとけば、そう、こう取れるじゃん。っていうのが、あのエラーしないこと。はい。ランド行きまーす。え、今日絶対調子いい。うわ高い。はい、というわけで、本日は、青少フューチャーさん中学女子野球チームに、取材に来ております。そして本日は監督さんの加藤さんに来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。1年以上ぶりだと思うんですけど、はい、お久しぶりです。お願いします。いや、僕が来た時は今の、2年生が1年生だったんですけど、はい、選手たちを見て体も大きくなってますし、はい、投げるボールとか、はい、あのプレーもすごい強くなってたんで、はい、成長のこの過程っていうんですか、はい、見れてちょっと良かったんです。はい、はい、ありがとうございます。はい、新1年生になる、代の、募集とかを、はい、まあ、されてるって聞いたんですけども、はい、まあ、体験会自体は、まあ、何度か打ってきて、まあ、ようやっとですね、体験会一度終わって、4名のまだ少ないですけど4名の、入部をいただきました。はい、で、まあ、今後は体験会は打たないんですけども、あの随時、体験と募集している状態です。ちなみに神奈川県は、はい、女子の中学硬式野球チームって、はい、何チームぐらいあるんですか？3チームになりますね。3チーム、はい、でその硬式をやりたい方は その3チームどっかで選んでるっていう、はいはい、まあ、体験をそれぞれ行ってその中から選ぶっていう形だと思いますね、はい、そうなんですね。初見の選手が多いと感じたんですけど、はい、次2年生になる代の、はい、人たちは何名入団したんですか？14名。14名。今、新3年生が3名。ちょっと少ないですけど、ね、はい、そんな感じ。その14名入った選手は、はい、どんな選手が多いですか？少年野球の時に、まあ、キャプテンをやってたという選手が、まあ、4名ぐらいですかね、いますんで、まあ、キャプテン誌があって、あの元気がある子がね、うん、引っ張れる子が入ってきてくれてるんで、ね、はい、まあ、そういう子もいますし、ちょっと小学生じゃないなっていうような力のあるピッチャーだったりが、入部してくれました。新2年生が14人ということで、まあ、レギュラー争いとはなりますが、はい、すごい面白いあの代になるんじゃないかなと。あ、そうですね、はい、あと、まあ、新3年生が3人ということで、はい、やっぱり2年、新2年生の方も3年生と一緒にプレーするということで経験を詰めますし、はい、そこは2年生の新2年生の力次第で、はい、あの3年生と一緒に野球をするね期間も、ね、期間も限られてますし、はいはい、そこでね、一つでも多く勝利を、はい、頑張ってほしいなと思いました。ね、はいはい、今見た感じ、はい、まあ、3カ所とかで、まあ、練習をされてると思うんですけど、はい、僕が見たことある野球ギアを使用しているなーっていうので、はい、キレダスを、はい、バットもあの、はい、投げるのも使ってると思うんですけど、はい、いつ頃から使う？昨年秋ぐらいに、お話しいただいて、まあ、そこで講習させていただいて、あ、これ効果ありそうだなってことを、まあ、実感しまして、はい、まあ、あの部品のね、可能な限りですけど、まあ、購入させてもらって、はい、やりましたけども、はい、まあ、キレダスの方、バットの方もすごく効果出てきてるんじゃないかなという、まあ、ヘッドの重さを感じながら打てるっていうことで、はい、まあ、よかったなと思ってますし、投げる方もキレダスも慣れてきてますし、投げる力も少しずつついてきてるんじゃないかなと、良さをね、実感をしてるところですかね、はい、はい、そうですよ。僕もあの重い方のキレダス投げる方は使っているので、はい、本当に効果あるなと思って、はい、継続して僕も使っているので、はいはいはい、選手たちもね、しっかりあの使って投げるのをマスターして、はい、白いのもいいですけどアスリートの黒い方も使えるようになると、ね、はい、さらにもっと投げるボールとか強くなると思う。練習あるのみだと思うんで、はい、僕もすごいやったんで、はい、まあ、昔と違って野球ギアが昔のちょっとあったのがこうリメイクされたものとか結構出てると思うんですけど、はい、やっぱり今の時代なんか新しく出てきたなっていう感じはありますか？そうですね、まあ、本当トレーニンググッズもそうですし、まあ、把握してないものもたくさんあって、まあ YouTube とかでもね、はい、あ、これはいいなと思えばできたらと思いますし、はい、目的と、まあ、そういうものが合えば非常に、ね、効果が、まあ、効果的かなと思うので、うん、まあ、これからも新しいものをしか取り入れながら、選手の、ね、成長に生かしていければなと思ってますね。はい、そうですよね、はい、あの僕、先ほどはノックさせていただいたんですけど、はい、男子に対してのノックは結構やるんですけど、はい、まあ、女子に対してのノックって、はい、結構こう気を使った部分は結構あったんですよ、はい、男子と違うなって思って、はいはい、
加藤監督的に、どういう、どんな意識で、はい、ノック打ってるとかって、なんか気をつけてることとか考えてるとか。そうですね、まあ、慣れるまでは、その公式に慣れるまでは、まあ、学年によって、まあ、少し強さを打ち明けたりとか、はい、まあ、その辺は気を使いながら、はい、思ってやってますけども、はい、今こう小学生から上がってくる選手ももう本当に遜色ない選手もいたりするので、はい、まあ、その選手に合わせながらやってますね。はい、はい、ありがとうございます、はい、ちなみに加藤さんが結婚されたということで、はい、おめでとうありがとうございます。僕も実は結婚して、ね、ああおめでとうございます、はい、結婚したんですけど、まあ、ね、大変だと思いますけども、はいはい、加藤さん もうしばらく会ってね、サニーキャッチボール以来だと思うんですけど、はい、なかなかお会いできないんですけど、たまにはね、練習来て、うちの選手もね、はい、まあ、指導もしてもらってるので。あ、そうなんですね、はい、はい、まあ、加藤さんも今、小学生の部のサニーキャッチボールと、はい、あと水野での水野東京、水野東京ですか。そうですね、本社ビル、あれか、お茶の水の、あ、じゃないですかね、本社ビルの中 で、ね、はい、そこで、はい、やってるということで、はい、まあ、そこも、ね、加藤優さんに教えてもらえるっていう部分では、そちらもぜひ、はい、今視聴者の方も、行って教えてもらってるっていうのも、はい、あ、小学生、そうですね、東京の方は男女 どちらでもどちらでもいいんです、はい、で、まあ、肌のでやってる火曜日木曜日は、女子小学生、まあ、一応限定で、ね、限定で、はい、なるほど。なのでね、そこからね、接触優ちゃんに、そうですね、選手も、まあ、増えることを、ね、願って、たまに見に行くんですけども、はい、まあ、入って1年、2年目ぐらいの子ですかね、うん、だいぶ成長もしてますし、うん、まあ、基本しっかりやってますし、いいスクールだと思います。そうですよね、一生懸命褒めながらやってます、うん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 、まあ、選手たちも楽しそうに笑顔でやってます。そうですよね、はい、それがきつい練習って感じはしなかった、はい、狭いか、それが、まあ、うちに繋がってくればいいかなって思ってますけど、ね、うん、そうですよね、はい、というわけで、加藤優さんも青春フューチャーさんも今後の活躍に、はい、期待しておりますので、はい、今後ともよろしくお願いします。はい、こちらもよろしくお願いします、はい、今日はありがとうございました。
ントボタンよろしくお願いします。それではアイシャーイSound!